お白様を祀る家には必ず屋内様も祀られている。お白様だけを祀る家はないが、屋内様だけを祀る家はある。例えば飯出の大道の家には屋内様だけが祀られている。また屋内様は家によって姿が異なる。例えば山口の大道にある屋内様は木でできている。田んぼの内と呼ばれる柏崎の安倍家に祀られる屋内様も木造である。一方山口にある羽石谷江という人の家では掛け軸の屋内様を祀っているという。